で、余白はちゃんと考えて字を強く見せる。はい、いいですね。右上りですね。はい、あ、はい。いやいや。はい。いいですよ。はい。そうですね。やっぱりちょっと間が抜けて見えるっていうのと、まあ、空間が揃ってないのとか、あとは今までまあいろんな字の練習してきましたけど、この字は多分初めてなんですよね、門構えは。そうなると以前書いていただいたのと変わらない字になっちゃってるんですね。これ一番初めまだね、体験レッスンの時に書いた字ですよね。 この門構え、このこれ、この形になっちゃってるんです。もこれがやっぱり無意識の字なんですよね。ですからこれをちょっと今日直しますので、で、まあ、簡単に直せますから大丈夫です。書き方を知らないだけですからね。まあ、基本的に縦線まっすぐ書いてくださいって言ってるんですけど、縦線はまっすぐこうですけど、門構えに関して、まあ、構えに関してはまっすぐ書いてほしくないんです。コツはちょっと線半個分ぐらい中から外に広がります。いいですかね。ちょっと極端に書きますので、でこれ右上がりに書く。でこれがまず結構中心に寄ってますよね。この空間が違いますよね、今書いてるのと。でこれ引き締める。で次このまま上に上がっていきます。自然とこう書く。で次の線が勝負です。こう書いたらぐーっと、これも線半個分外に出る。いいですか。これまっすぐじゃないですよね。でこう書くんですけど、これ見てください。この長さの違いを、字は右側に行くほど大きくなるんですね。ですから、この長さも全体的にそうです。そしてこれ次、この火をスマートに空間揃えて上の方に詰める。ここに空間ありますね。そうしたら引力に負けない字ができるんです。これはもう門構えのもう法則ですから、これさえ覚えたらどの字が来ても書けますよ。新聞の文とかね、席っていう字とかもそうですけどね、もう全部こうです。でもちゃんとここに空間は揃えてくださいね。真ん中に書くんですよ。あんまり太りすぎてもいけない。でも引き締めて見えるんですね。そう、ちょっと外に出る。そう、右上がり、そう、真ん中近くまで来ます。はい、じゃあ角度空間揃えて、はい、いいですよ。結構中心に寄せて、はい、狭く、はい、右上がり。さあ止まって考えてどこに行けばいいか。はい、いいですよ。はい、上の方に詰めて、まっすぐ、まっすぐ降りる。うまい、いいですよ。右に行くほど大きくなるんですね。右に行くほど字は広くなるんです。ですからこう書いたら、例えばですけど、 こっちよりもこの線よりもこの線はちょっと長くてもいいんですね。いいですか。右に行くほど全部間延びしてるんです、ね、こっちが狭いとかっこ悪いんですね。例えば田んぼの田っていう字書いても、こう書いて書いたら、これ見てください。中心線に対して左側よりも右側の方がでかいですよね。右側の方がでかくなった方がかっこいいんです。字は右上がりになってるイコール、こう書いてこの辺に書いたらどうですかね。かっこ悪いですよね。右側をとにかく左側よりも右側を広くするんです。左側よりも右側が狭くなったらかっこ悪いんですね。
というと門構えもそうですよ。左側よりも右側をちょっと伸ばす、広くする。そうしないと狭く見えるんです、字って。人間の目の錯覚なんですね。右上がりになってるイコール大きくしないといけないんです。うん。っていうのを感じながら、ちょっとずつ修正していけばいいですよ。字が変わっても構えの書き方は一緒ですからね。これさえできてからどの字になってもできるんです。間は、開けすぎない、間が開いた。いいですよ、はい、最後まで書いてください。はい、ちょっと長めに、ちょっと反って、反って、はい、なんか無理に反ったらかっこいいですからね。上の字ぐらいかな。はい、新聞の文、聞く。いいですよ。それ門構えと門構え、あの間ありますよね。ここ、あ、ここ、ここ広いですよね。それが間が抜けちゃうんですね。どの字も応用ですよ。あとは、そう、その間、そう、あんまり段差つけないように自然と上がってくださいね。自然と、はい。いいですよ。そう、はいはい。で、なんか門の中に書いた字が全体的に全部字が潰れてるんですね。白い空間が見えないですよね。ですから字もあの黒い線も大切ですけど、白い余白が大事なんですよ、ね、余白をどう見せるかっていうのがポイントなんです ね。ちょっと反るで、ね、縦線は力強く切ってください。でこれちょうどこのぐらいで、これ引き締めます。間狭くで自然と上がるように止まって、であまり中に入らない、ぐーっと外に広がる。ただここは広くなるんです、この間が、ね、こういう広がることによって字が安定して見えるんですね。これは構えのなんかテクニックです、これが。でここら辺はちょっともう少しあの大きく太く書いてください。ゆったりと、ね、ゆったりと、まあ、ちょっと僕も潰れてますけど。でこれは席、これも門構えはどの字も一緒ですから、もう考える必要ないんですね。パターンが分かったら形は全部一緒です。でしっかり大きくで、ね、ちょっと白い空間が見えますので、字が明るく見えます。でも今ね、コウスケさんが書かれた字は黒い、なんか黒くなってますね。この辺がクチュクチュしてる感じですよね。っていうのを考えてほしいんですね。ちょっとその横に左側に書いてみてください。門構えは何遍書いて もう同じ字が書けるように、形がもう全部一緒ですから、門構えは。うん、右側に、ちょっと右側に、長めに、はい、いいですよ、すごいいいですよ。ちょっとふっくらと書いて、ふっくらと書いてください。ふっくらと、白い空間が少し見えるぐらいの、難しいですけどね。そう、慎重に空間添えて、潰れないように、まっすぐ、はい、すごいですよね。字が明るいですよね。これなんです、字は。で今すごいあの集中したと思うんですよね。それぐらい集中しないといけないんです、その細かい字を書くときは。でも見栄えがこんなに変わるんですね、そんだけで。これは集中しないともったいない。あの左側の字、
もう今の中では今日一ですね。はい、さあ白い部分をそうしっかり離していくといいですね。はい、はい、ふわーっていって、そしたら止まる。はい、それでいいですね。やっぱりその右側と比べてほしいんですね。全然変わったと思います。うん、まだまだちょっとやっぱり上の菊の方が良かったのは、やっぱり右側に行くほど広がった感じがはっきりしてるんですね。あ、今のはなんか左と右の大きさが同じなんですよね。ああ、そうですね、うん、そうなんです。もう字は右側になってるイコール右側を意図的に広くするんですね。それが分かってくる、だんだんきますので、ね、知らない人でも書けませんから。まあ、なんか開いちゃった。うん、いいですよ。良くなってますよ。もうその空間がもう素晴らしいです。うん、字が引き締まってますね。で、口だから書きやすいと思うんですね。そう。はい。口の位置、大きさ。うまい。これを一発で書いてほしいですね。